チュートリアル後半、音量にご注意ください。板彫りをど彫り返しております。板彫りやったんや。つかもう彫りってあれでしょ、穴でしょ。それが何、板やったん。板の方が手間かかってそうやけどね。土の方が簡単な気がするんだけどね。ああこれか、彫りって穴じゃないじゃん。基礎みたいなとこじゃん。基礎。なるほどね。これが板から、でもこれ土って書いてるけどさ、どう見ても石に見えんだけど。ほら半分石だよこれまあいいや、これも私もしんどいぞチュートリアルでもしんどいぞ。養生を始めましょう。何これ。先月の収支です。外交収入増えてるね。報告いたしますぞ。はい、了解しました。密談盛り合いがついたようじゃな。ほうほうほう、辛抱強く密談を続けた結果、今なら取引抜きに応じてくれそうです。やっほう。気になることが何、心配事のやっせん。いまだ誰も直に顔を見ておらんのです。私見たよ私見たでございますよ。主家である斎藤家に気づかれるのを警戒しているのであろう。用心深いに越したことはない。ほう、それはいいのですが、死者によると壁越しから聞こえる声がやけに高く聞こえると。高い声、おなごでもあるまいし、戦場でよく響いていいのではないか。そうですね、今回こそ直接会ってじっくりを話してまいります。何、女性説ですか、それとも影武者ですか。選べると、はあ、はあ、この数字によってこのメニューが変わってくるんだよな。つうか100あるんやから全部選べるようにしてもええのにね。全部選べるんじゃない、あ、本当は。なるほどね。今回はこれ選ぶようにわざと反転させてるんだよな。でこれをして、で女性かもしれない、もしかしたら影武者かもしれないとな。で戦国の世には女性たちがあふれ返っとるな。なんだっけ、決定な。ほい、これで何イベントなん。チュートリアル用のイベントやろ。あ、チュートリアルイベントね。行きました、秀吉でございます。当家の躍進のために半兵衛殿の力を借りたいと参入した次第です。書状によれば今回は金ベイト術で特に使って、コンペイト、あ、コンペイトね、コンペイト、コンペイトね、金ベイトってなんで私緊張してね、コンペイトな、はい、コンペイト術で間違いありませんよ。あれ、あれグラフィック違うぞ。もっとあの大人っぽかったぞ。もう女性、え、替え玉、もういいや、はい。ただそれぞれ違う色だと嬉しいです。子供ではござらんか、あ、子供なの、あれじゃ成長した姿、なるほどね。はいはいはい、グラフィック変えてるんや、すごいね。これは判明だろう、若く見えますが、お年はおいくつですか。待て、これってもしかしてこれがそれただの汎用品だから、待て、グラフィック変わってない。え、これも大人になってるの使い回し、そうそう、7つ8つだってよ。いや、7つ8つには見えへんけどね。はい。子供がそんなさ、名刺変えたりとか普通できるかな。コンペットに釣られたわけではないですよ、秀吉さん。秀吉殿の高い理想に心を動かすことがあるね。ねえ、親世代がいるでしょ。親世代も裏切るってこと、それとも一族みんな移るってこと。わからん。どういうことや、どういうことやねこれ。さっぱりだぜ。ありえないでしょ、7、8歳がさ裏切りって。
じゃあ中から中心に入れもしかっては何かつながる末盛り状に失礼するじゃん。はいはい、腕試し、はい、はいはいはい、お、今の人出てきとったね飛ばしちゃったけど、へー、ね、役に立つんですかね彼は。出るぞ8歳の必ずや勝つ。コンペイトをポリポリ食べてる坊やは何だっけ。あ、これがさっきの子か。違うよ、敵敵。え、敵、あ、赤いから敵か。あ、ここ攻めるとこなんね。そう、なんかあのさっきのマーク出てこへんで、あ、出てた、クリックせながらか一回。ほんで、あの子おらへんで、あの子おらんの。武将の耳のやつをしたら、武将の右ってどれ、これそれそれそれ。ちょっと待って、おかしくね、自分から言っといてなんで入ってないねん。選ばれへんやんか、おかしいやろ、まあ、ツッコミどころ満載やろ。いや、下のやつ消したらいいやん、一人今、枠がいっぱいやからね。 あ、そうなんや。いや、それにしてもおかしくない？シナリオでそう言ってるんやからさ、デフォルトで入れとけやとか思わへん？そやな、その通りやで。出陣するぞ。何、わざとツッコミさせられたいの、このゲームは。矢印でこういうことね。これもしかして合戦ってやつ。おお、なんか出てきたでー。なんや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 。へえ、見てなかったからわからないっす。特別な状況に戦場を作り変えました、子供が。すごいね。これ今孔明っていうの？うん、今孔明。だからその脂肪でこの戦のポッポと合わせてくれますか。コンペイト。もうええねん。もう、はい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 。ああ、甘いものね、必要だね。頭を働かせるのにね。でも近いじゃん。あれ、やり方わからん。クリック。クリックしたで。あ、こうね。横に来たんやけど。どうやってやったらいいんですかね。はさ、あ、扇型攻撃してよろしいかな。ええよ。シフトとしながらやったら中継地点作れるよ。ああ、そういうことね。まあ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 。まあまあまあ、まあ。じゃあ。わざと直進してると思わせてからの扇攻撃だぞや。えんちゃん、わしについてこい。おいおい、待って、早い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 。あ、違う違う。止めればいいやん。どうやって止めんの。あー、あぶれよお前。いいかよ。これどうしたらいいんですか。ここクリックシフトしてこうね。あ、まだ敵近づいてないよ。いや、初期から動いてないように見えるだけで動いてるよ。まあ、じゃあこの辺でええんかな。なにこれ、どうしたらいいですか。で、1段階でやりたいんですけど、これ1段階かな。あー、ビビった。ここ用意しとこう。勝手に攻撃してくれるのかな。うん、射程に入ったらね。あれ、敵来ないよね。動いてないかもしれんな。チュートリアルやから動かせんかもしれん。ねえ、ええ感じやな。ええ感じなの、わからん。いい感じの位置取りやで。挟み撃ちしたった。また挟み撃って飲み。ええー、そうなの。マジでダメじゃん私の作戦。これ今止まってる状態、止まってる状態。ふぅ、正面向かせろ言ったけどさ、これ進んでるんやんな。自分の舞台をクリックするでしょ。分かっとるけど、正面向かせなあかんねんろ。あ、正面向けたらええんやで。どういうこと。向こうが正面向かんでも向こうの横から攻撃できるよ。どういうこと。だからこれを向かせなあかんねんでしょ。
あと本名言わないで。レシルです。だからこれをこっちに向けたらいいんでしょ。でもそれを言っとんの。おお、撃たれとるで、大丈夫か。減っとるで、減っとるで、減っとるで。せっこめ。はい、行け。撃て、撃つんだ。撃たへんねんけど、撃っとるか。数字減っとるわな。これ増えとる数字やな。あんたのダメージやで。ダメージかよ。じゃあ、もうちょっと離さなあかんの。ボタンを押した方がいいで。え？移動できんの？いやいや、移動しただけで衝撃ボタンを押したでしょ。押した後、移動したやんか。え？何やそれ。私についてこい。ねえ、嘘つきやん。嘘ついてないよ。言ってよ。私、だからさ、射撃は思って、そんで今の間無駄やったやん。いやいや、無駄じゃない。ダメージが効いてたやんか。ちょっと移動してんねんけど、大丈夫。勝手に移動してるの。近づくないようにしてたのに、なんで近づいてんのこの子は。ほら、これでいいねん。いや、おかしいよ。離れすぎるとダメージがしっかり通らへんってこと。あ、そうなの。いや、でもさ、こういう突撃ないようにさ、遠くから攻めたのに、挟み撃ちで。うん、もういいや、はい。もうだから突撃してくるやつに正面からぶっ放すよ。それじゃあ待てやー。これこれで終わりだな。ほう、これ逃げた方がいい。逃げると電車とか火星になるからね。え、このままでやな。これでか、はい、イエーイ。まだやで、まだ混乱してないで。何してるんやろ。いいよ、大丈夫やで。どっちやん、こっちよ。えよえよ、混乱すんねん。もうちょっとしたら多分そういうシステムになってるはず。何事とか言ってた。動いてないけど、今行かなば。聞いてないけど大丈夫なんかな。え、停車してんのにな。混乱してないやん。今度ほな、秀吉が停車したらええんちゃうん。秀吉が横になったから。ああ、新たな世を作るのだ。で、これ近づくの。この成長線から動かれへんちゃうんかな。そうなの。出てこんになったらやろ。水車止めるんやろ。したら時間までもたまらかん。あー、めんどくさいなー。あ、混乱した。やっとかよー。遅いよね。これどうしたの。あ、ちょっと覚悟を決めよう。ちょ、待ち、カツラ割り。ちょ、待ち、ちょ、待ち、離れてジャブにしたらええんちゃうんかな。え、どうしたらいいの。まだ停車中やで。ペケポン通過やんか。顔のとこにペケついてくん。それ重なって見えてないけど。うん、どういうこと。まだ動かれへんのちゃう。動けんのやったら動かしてみたら。ペケポン瞬間動けないってこと。停車中は動かれへんのじゃない。せっこめ。じゃあ説明でそぶじゃね。戦車中は動けないとかさ、このバッテンマークの時は動けないとかいうことやろ。言ってほしいよね。あ、今てっぺん消えた。なら、ほんなら、まだ無理や。消えた。本番中やから。どうしたらまた射撃の距離でやったらええんちゃう。この距離でやるの。何でもいいけど、横から横からでもいいし、横から何したらいいの。相手を選んで、射撃ボタン選んだらええんちゃう。これ選んで射撃ボタン。あ、こういうこと。もしかしたら、まあ、慣れてないもんね、まだ。うん。これやったら、鉄砲でやってくれても動かへんねんな、そんな。せやな、ここでまた停車してもええかも。そうですよ、さ。なんかもうちょっと。うん。えんちゃん。全然わけわからんね。もう混乱するぞ。私が混乱してるぞ。相手の混乱が止まったね。混乱してる。ああ、混乱中は乱戦に持ち込んだ方が良かったかな。でもまあ乱戦決まるね。直撃した。チャンスやな。あれやね、また混乱するか。かかれ。混乱停戦のか。移動するで。逃げた方がいいな。ね、やって逃げたらいい。横に逃げれる。でもな、こいつほら離れたら戦車がおかしくなる。
でも結構ダメージ食らってんな。ちゃんと逃げとかな危ないよ。横に逃げも危ないかもしれん。それでは一方向にこちらが突撃してきてるからね。怖ーかピンよ。まっすぐ真横に逃げた方がいい。敵に対して強敵に、こう、うん、あ、だからこういうことか言うと、本当にいいとかやな。逃げ切れるんかな。結構やばいな。死にすぎてくれてるのにさ、うわぁ、敵ながら見事、ああ、混乱した、ラッキーや。逃げるが勝ちよ。あ、逃げた。でも勝ちか。勝ちは勝ちやな。なんか方向が違うね。うん、逃げてる方向が。そいつ、舞台が壊滅して逃げたんねん。わぁ、でもまぁ、判定が残ったのかな。でもどうしたらいい。判定が回復してからやったらええんちゃう。わからん、このやり方が。まぁ、でも、勝ちやんか。結構難しいね、この中華にある。いやだから逃げようとした時さ、近くでと逃げへんでいいのかな。この辺もちょっとさ、僕もその辺詳しいとかしらへんねん。勝ちくんやで。勝ちは勝ちやで。ほら、じゃあ説明不足や。移動できへんから言っとけや。大事なことでしょ。うん、バカじゃないのこのチュートリアル。ほんまやで、なんとかやで。腹立つわ。こっちが混乱しとったもん。あれの出し方が、戦車のやり方が分からへんなってさ。もうクリックしたらとか言ってたくせに、クリックしたらあの矢印が出んねん。チュートリアルだけで大事時間かかってん。時間かかってるね。私もう、いいけどね、これで。もう満足してお腹いっぱいになったよ。突っ込みましたし、いいんじゃないかな。私の役目はもう終わったでしょ。消えたぜ、消えたぜ。つかまだもしかしてチュートリアルあるの。何これ。んん、あ、兵糧の提供もあるやん。ほらやっぱり普通こうでしょ。評論や評論な、まあ、評論か知らんけどさ、あのほら、普通こうしようやったらこういうことじゃない。兵へ送るってよっぽど親しくないと無理でしょ。斉藤道山か。道山。道山ね。あ、ちょ待って、ちょ待って。もうこれめんどくさいわ。1552年3月、末盛小田家は木下家によって滅ぼされました。はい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 。茶番をつ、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 茶番をつ。はい。まだあるの？もうええねんけど。めっちゃまだなんかビッケーになっとんな。まだあるの？嘘でしょ。もうええねんけど。もう終わった？終わった？はい、終了。お疲れ様でした。